はい、冷却とトラブル改善プロの杉山です。こんにちは。はい、今日はですね、冷却棟で使用する塩素について、お話をしたいと思います。塩素ってですね、結構馴染みがある、水道水にですね、含まれている、塩素でですね、こう消毒をしている。で、これ冷却棟でもですね、この塩素をですね、使うことがあります。目的はですね、モノ繁殖を抑制する、それとか雑菌を抑える、あとレジオネラ属菌のですね、対策なんかで、殺菌剤としてですね、こう使用するということがあります。目に見たことはあるかと思うんですけど、昔プールでですね、白い錠剤をこう入れてあったの、あれがですね、塩素の固形剤になります。正式に言うと次亜塩素酸ナトリウムという名称ですけど、あれが塩素の固形剤ですね。で、ああやってプールの中に入れておくとですね、こうじわじわ溶け出して、塩素がですね、こう殺菌剤としてこう効いてくるということです。で、冷却棟でもですね、同じような使い方をします。冷却棟の中にああいう錠剤をですね、こう投げ込んで入れておいたりとかですね、あとなんか専用の容器に入れて、冷却棟の中に設置するとかですね、そういった使い方をしています。で、あとはですね、液体のタイプもございまして、液体はですね、薬中ポンプで、定量でですね、添加をしていくと。で、そうすることによって、こう、塩素のですね、濃度を保つっていうことができます。で、錠剤と比べてですね、錠剤は結局溶け方によってですね、こう、塩素の濃度にばらつきが出るんですけど、液体はですね、注入した分だけ、こう濃度が、どちらかというとこう濃度が安定するといいますか、そちらの方がですね、非常にコスト的にも安いという面では、液体というのは結構大規模な冷却棟にはですね、使用されているパターンであります。はい。で、あとですね、この塩素でこの塩素をこう冷却水系でですね、使用するときに非常に重要なのがですね、水質の管理になります。この塩素を大量にですね、投入して、使うとですね、設備をですね、ものすごく腐食させてしまう恐れがあります。しかも短期間で、なのでこの塩素を使うときはですね、水質の管理をきっちりやるということがですね、こう大前提になります。で、私たち水処理の業界でもですね、この塩素を使われている水処理屋さんって実は非常に少なくてですね、と言いますのが、そういった管理のリスクがあるんで、どちらかというとこう避けられる傾向にあると。で、私たちですね、ほとんどの今管理させている冷却棟でですね、塩素を使用しています。で、通常のそのスライムコントロール剤と呼ばれる殺菌剤、殺藻剤、と比べてですね、この塩素というのは、汎用的な、物質なんで、すごくやっぱりコスト的に安いんですね。なので、そちらを私たちは積極的に使っていると。ただし、水質の管理によほどやっぱり自信がないとですね、こう使いこなせないというのがですね、この塩素のちょっと難しいところでもございます。はい。で、私どもはですね、そういった冷却棟に関するですね、水質の管理を非常にこう得意としております。そのあたりはですね、こちらの YouTube の概要の方からですね、当社のホームページをご覧いただければと思います。はい。冷却棟のトラブルでですね、お困りの方は、メールよりもですね、お電話を直接いただいた方がよりこう細かくいろんなお話ができますので、そしてすぐですね、回答もできるということもありますので、お気軽にお電話いただければと思います。
はい、本日は以上です。ご視聴いただきありがとうございました。